大阪宗右衛門町にある韓国居酒屋元祖ソジュハンジャン大阪1号店。韓国の国民的人気歌手イム・チャンジョンさんがプロデュースした日本初上陸の屋台風韓国居酒屋。日本のお好み焼きのようなだし巻き卵、器に入った具材をセルフで握る韓国式おにぎり、平壌式冷麺など韓国本場の料理が楽しめます。昭和レトロな店内は80年代や90年代にタイムスリップした雰囲気。御堂筋線難波駅から徒歩約5分、韓国居酒屋元祖ソジュハンジャン大阪1号店。